メソポタミア地方では古くからシュメール人がウルクなどの都市国家群を形成していました。ついでアッカド人がメソポタミアを統一し、その後セム語系のアムル人がバビロンを中心としてメソポタミアを支配しました。この古バビロニア王国はハムラビ王の時最盛期を迎えます。バビロンは紀元前16世紀の初め、小アジアのインドヨーロッパ語系のヒッタイトの侵入によって衰退しましたが、アシリア帝国の支配を経て後、新バビロニア、カルディアのネブカドネザル2世によって再興され、栄華を謳われました。エジプトでは古くからノモスと呼ばれる小国家群が見られましたが、紀元前3000年頃以降、ファラオのもとに統一されます。以後、多くの王朝が交代しましたが、これらは古王国、中王国、新王国の三時期に大別されます。古王国はデルタ地方南端のメンフィス市を都としました。中王国はナイル川中流のテーベ市を中心としましたが、異民族ヒクソスの侵入で滅亡します。ヒクソスの支配を覆した新王国はテーベ市を都とし、シリア地方にも進出してヒッタイトと戦いました。新王国時代にはファラオ、アメンホテプ4世による宗教改革が行われましたが、このファラオの死後、間もなく旧来に復しました。モーセに率いられたヘブライ人の出エジプトと言われる事件が起こったとされるのも新王国時代のことです。この後、エジプトは海の民の侵入などにより衰退し、アッシリア帝国の支配を受けた後、一時独立しましたが、アケメネス朝のカンビセス2世に征服されました。ティグリス・ユーフラテス、二つの川の間の地域、メソポタミアでは、紀元前3000年期にシュメール人が都市群を形成し、都市文明が繁栄していました。各都市には神殿があり、信仰の中心のみでなく、政治、経済、司法など社会生活の中心を成していましたが、特に主神の神殿には必ず7層の塔、ジッグラトが建てられていました。これが旧約聖書にある天に届く塔、バベルの塔伝説の背景となっていると言われます。諸都市はやがて城壁を築き、王に率いられて覇権をめぐる戦いを繰り広げることになります。ウルやウルクが有力でした。これが英雄王たちの登場する叙事詩の背景となります。有名な洪水伝説を含む長編叙事詩の主人公ギルガメシュもウルクの王とされています。この叙事詩の完成された姿はニネベにあるアッシリア王の大図書館で発見されていますが、叙事詩をはじめこの時期の文書は粘土板に楔形文字で書かれていました。これらが解読されるようになったのは19世紀の半ばのことです。中東駐在の英国管理ローリンソンによるベヒストゥン碑文の解読がその重要な一歩となりました。紀元前2300年頃、セム系のアッカド人の王サルゴン1世がメソポタミアを統一し、さらに司法の世界を征服しました。王は交易路を保護し、港を作り、アッカドのグルと呼ばれる土量衡の単位を全土に流通させました。彼の目指したものは単なる軍事力による一時的覇権ではなく、都市国家の枠を超えた帝国だったのです。しかし、古くからのシュメール諸都市の相次ぐ反乱によって帝国は瓦解します。いわゆるシュメール復興時代の後、セム系の遊牧民アムル人が建設したバビロン第一王朝が協力となり、6代目のハンムラビ王の時にメソポタミアを統一しました。彼は司会の王となり、その後のオリエント法制に大きな影響を与えることになる有名な法典を発布しました。聖書によって知られる目には目を、歯には歯をという復讐刑法の原則を表す言葉もこの法典にまで遡るのです。この王朝の都バビロンは後に新バビロニア王国の首都として栄華を再び誇ることになります。
エジプトはナイルの賜物であると古代ギリシャの歴史家ヘロドトスは述べています。古代エジプト人は現世の生活を楽園と認識するとともに、砂漠に隣接した環境が常に死の問題を突きつけ、ナイル川の毎年の増水の定期性と太陽運行の規則性と彼らの復活の確信を与えました。この来世信仰の拠り所となったのがオシリス神話です。紀元前3000年頃、神エジプトと下エジプトが統一され、王都はテュニスからメンフィスへ移されました。紀元前2600年頃、第三王朝のジョセル王の治世の時、王を頂点とする中央集権国家体制はほぼ完成し、その象徴としての階段ピラミッドがサッカラに造営されました。さらに最も完成された姿は、第四王朝クフ、カフラ、メンカウラーの3人の王のピラミッドを頂点とするギザのピラミッド群に見ることができます。紀元前2000年期前半の西アジア世界は民族の大移動期にあたり、その余波がエジプトにも及びます。加えて王権の統制力の衰えと重なって、ヒクソスと呼ばれるアジア系の民族が侵入し定着して、エジプト史上最初の異民族王朝が樹立されました。異民族支配からの解放と国土の再統一の実現は、古代エジプト最大半島を築いた神エジプト王トトメス3世によってなされました。これは古代エジプト文明最後の繁栄期である新王国時代のことです。以後約100年の間、エジプトは当時のオリエント世界最大の強国として繁栄しました。当時の諸国間で交わされた外交書簡がアマルナ文書として発見されています。こうした対外進出策の採用と伝統的孤立主義の放棄は、エジプト文明に大きな影響を与え、伝統的体制では包摂しきれない矛盾を蓄積させることになりました。特に王権の神王理念と現実の政治の間に矛盾が生じます。アメンホテプ4世による宗教改革が断行されましたが、国内政治の混乱の元となり、この王一代で終わり、次の王ツタンカーメンによって信仰復興がなされました。この頃、インドヨーロッパ語系の民族ヒッタイトの進出によってアジアの植民地も失われます。その後即位した征服王ラメス2世の時、ヒッタイトと戦い講和を結びます。この頃に活躍した王の栄光はアスワンにあるアブシンベル神殿に刻まれています。王権の衰退、国際的地位の低下、職業の世襲化などによる社会の硬直化などにより、エジプト文明は以後急速に衰退に向かいます。末期王朝時代はアッシリア、そしてペルシアに征服され、政治的独立を失っていきます。その仕上げはアレクサンドロス大王の征服と、それに続くプトレマイオス朝、さらにローマ帝国の支配でした。シリア・パレスチナ地方はエジプトとメソポタミアを結ぶ通路として、また東地中海への入り口として海や陸の交易の要衝であったので、紀元前1500年頃からセム語系のカナン人が活躍しました。しかしエジプト人、ヒッタイト人の勢力の後退とともに、セム語系のアラム人、フェニキア人、ヘブライ人が活躍をし始めます。アラム人は紀元前1200年頃からダマスクスを中心として内陸の中継貿易に専念しました。このため彼らの言語は国際商業語として西アジア一帯に使われるようになります。一方フェニキア人はシドン、ティルスなどの都市国家を作って地中海貿易を独占し、カルタゴをはじめ多くの植民地を建設しました。彼らはカナン人から学んだ標音文字を専門字化してギリシャ人に伝えましたが、そのことは文化史における功績であると言えます。セム語系のアッシリアは紀元前2000年期の初め、北メソポタミアに建国し、小アジア方面との中継貿易で活躍し、紀元前7世紀前半に全オリエントを征服し、最初の世界帝国として専制支配を強化しましたが、
紀元前612年には瓦解し、エジプト、リディア、シンバビロニア、メディアの4王国が並立しました。とりわけシンバビロニアは優勢で、メソポタミア、シリア、パレスチナなどを支配しました。アッシリアはメソポタミアの北部地方に起こったセム語系の国家ですが、紀元前2000年期の前半にはなお小国の域を出ず、紀元前18世紀には隣国の王ハンムラビの支配を受け、また紀元前15世紀にはミタンニ王国の属国となりました。しかしその後独立を回復し、やがて鉄製の武器と戦車、騎兵によって周辺に勢力を拡大し、紀元前7世紀にはニネベを首都に全オリエントを統一しました。しかしこの武断的な専制国家は征服地に重税と圧政を敷いたので、各地で反抗を招き、紀元前612年には崩壊して、オリエントは4つの国家が並立する分裂状態となりました。その後オリエントではアケメネス朝ペルシャが有力となり、キロス2世治世の紀元前550年にはイラン高原を支配していました。メディアを打倒して西に進み始め、紀元前525年にはエジプトを占領してオリエントを再統一しました。アケメネス朝はダレイオス一世時にその最盛期を迎え、その帝国は東はインダス川から西はエーゲ海北岸にまで及びました。ダレイオス一世は全国を20ほどの州に分け、それぞれの州にサトラップと呼ばれる知事を置き、監察官を巡回させて中央集権を図りました。また帝国各地の連絡のため道路を整備し、駅伝を完備しました。しかしこうして強制を図ったアケメネス朝も、紀元前500年に始まったギリシャとの戦争に敗北し、紀元前4世紀には軍事力も次第に弱体化して、紀元前330年アレクサンドロス大王の率いる軍隊の前に敗退して滅亡しました。メソポタミア北部が歴史に大きく登場するようになるのは紀元前16世紀以降で、紀元前16世紀から紀元前14世紀半ばにかけてミタンニ王国が、またミタンニ王国が内紛と小アジアの強国ヒッタイとの侵攻によって衰退に向かうと、これと相前後してアッシリアがメソポタミア北部に勢力を伸ばしました。ミタンニが衰退に向かう直前の紀元前14世紀半ば頃、ミタンニ、アッシリア、ヒッタイと、それに古バビロニア王国の諸王がエジプトの王と交わした書簡から、当時のオリエントの錯綜した国際関係を垣間見ることができます。紀元前1200年頃から西アジアは混乱期に入りました。飢饉が続いたことのほか、ギリシャ方面から海の民と呼ばれる人々が東地中海沿岸地域に侵入したこと、またセム系遊牧民であるアラム人がメソポタミア全域に侵入したことなどがその原因と言われています。ヒッタイトは滅亡し、アッシリアや古バビロニアのような大国も長いスランプの時代に入りました。しかしヒッタイト王国の滅亡によって、この王国が独占していたと言われる鉄器の製作技術がこれ以後西アジア一帯に広がり、鉄器時代が訪れました。アッシリアがスランプの時代から脱し、東地中海沿岸まで軍事遠征を行うようになる紀元前9世紀半ば頃までの間に、大国の狭間にあって日の目を見ることが少なかったシリア、パレスチナに新たな国家と文化が誕生し、後世に多くの遺産を残すことになりました。フェニキア人はシリア沿岸地帯に都市国家を作り、地中海交易で活躍し、植民地カルタゴを建設するなどします。フェニキア文字は後にギリシャに伝えられ、今日のアルファベットの元となりました。アラム人はシリアの各地に小王国を作り、内陸部の中継貿易などで活躍します。彼らの用いたアラム文字はその後アジアの多くの文字の元となりました。
またヘブライ人も独自の王国を作りましたが、ヤハウェを唯一神とする彼らの信仰は今日のユダヤ教とキリスト教の元となったばかりではなく、イスラム教にも少なからぬ影響を与えることとなりました。アケメネス朝ペルシャは紀元前550年にそれまで服属していたメディアを滅ぼして独立しました。その最盛期は第3代のダレイオス1世の時代でした。彼はサトラップと呼ばれた地方長官を任命して徴税と治安の維持に当たらせ、さらにそれを監視する役職も置いて徹底した中央集権的な国家機構を作り上げました。しかしこの王朝も紀元前4世紀のダレイオス3世の時にマケドニアのアレクサンドロスによって打ち破られて滅亡します。アレクサンドロスはアケメネス朝ペルシャが支配してきた地域をそのまま継承することによって東方にギリシャ文化を広めるヘレニズム時代の幕を開くことに成功しました。アレクサンドロスの死後、彼が征服したアジアの領土はセレウコス朝のものとなります。しかし紀元前3世紀に領土内の東方でギリシャ系バクトリアが独立すると、カスピ海の東南部にいた遊牧民がパルティアを建国し、セレウコス朝をシリアへ封じ込めます。その後数世紀の間、パルティアは東の国境をバクトリア、さらに東から逃れてきて建国した大月氏、大月氏から自立したクシャーナ朝などと接して強勢を誇ります。この国はヘレニズム文化を受け継いで、また東西の貿易を抑えて繁栄しました。しかしセレウコス朝を制圧したローマが東に進出すると、これと激しく戦って次第に衰え、西暦226年にササン朝ペルシャによって滅ぼされました。アケメネス朝ペルシャの後継者を称したササン朝ペルシャは都をティグリス川中流のクテシフォンに置きます。この国ではゾロアスター教が国教と定められて、その経典アベスターも編纂されました。また絹貿易を国家が独占するなど東西交易に力を注ぎます。第21代目のホスロー1世の時に国力はその最盛期に達し、西方では東ローマのユスティニアヌス帝と争い、東方ではトリケスと結んで中央アジアの遊牧民エフタルを滅ぼしました。しかし7世紀半ばにはニハーバンドの戦いで新興のイスラム勢力に大敗し、これをきっかけとしてササン朝ペルシャは滅亡に向かいました。